やらなければならないことがあるのに、手をつけられず、結局ギリギリで納得いくものができなかった。やりたいことなのに、目の前にすると気が重い。モチベーションが続かない。三日坊主常連である。スケジュールを立てることが苦手である。また、スケジュールが立てられない。これは、上記のようななぜかできない、やることが手につかない悩みをなくし、ストレスフリーの日常を手に入れるための本です。やる気がないわけじゃないのに、なぜか結果が出ず、自分で反省しているのに、上司や親から責められるのは辛いですよね。本書はやりたくない、やれない心理状態を分類した上で、それぞれの場面での対処法を、具体例とともに解説します。ま、ところどころで簡単な実践トレーニングを繰り返し行っていくことで、最終的には、仕事のやる気を維持する、ダイエットを続ける、資格の勉強、はたまた小説を完結させるなど、根気とやる気が必要な作業を楽しく、メリハリを持ってこなせるようになります。本書を通じて、読者の皆様が少しでも日々を楽しく過ごせるようになってほしい、そう思っています。それ、本当にやりたいと思っていますか？あなたがやりたいと思っていることは、本当に、心から、あなた自身がやりたいと思っていることですか？今はインターネット、SNS、テレビなど、自動的に他者の常識を、あなた自身に強制的に植え付けるツールがたくさんあります。そのため、あなたが本当は興味がなく、あなたの人生に必要がないことでも、やらなければいけないと思い込まされている場合があります。また、親、友達、そしてインターネットや SNS、テレビで批判されている人を見ることで、自分はそうなりたくないと感じ、本当はやりたいことでも我慢していることはないでしょうか。逆に、いいねやコメントを求めてやっていること。例えば、いい写真を撮るためだけに、料理に手間をかける、ブランド物を買い漁る、休みを使って、SNS 上にアップするものを探す、などです。実は、あなたがやってからいと感じることは、やりたいことではありません。あなたが、やらなければならないこととして、自分に課した無意識のノルマです。少しでも楽に日常生活を送るために、この、無意識のノルマを自覚し、自分の生活スタイルに合わないことは捨てましょう。とはいえ、一度に全部を捨てるのは至難の業です。そんな時は、下のワークをやってみてください。無自覚のノルマを捨てるワーク。1。まず、紙1枚とペンを用意します。2。紙を半分に折り、上に休みの日、下に働く日を書きます。3。さらに、紙を半分に折り、左にいつもやっていることを文章で書きます。また、やっていることにかかる時間を書きます。左の1番下には、それぞれの合計時間を記入します。4。合計時間を書き終わった後、右には、1日の生活スタイルを記入した円グラフを書きます。5。円グラフの下に、あなたが1日で使える、自由時間自分でやりたいことができる時間仕事、家族サービス、ご飯、お風呂、睡眠時間などを除いたものの合計時間を書きます。6。右と左を照らし合わせます。そして、右の合計時間が、左の合計時間より1時間多くなるように調整します。左側に書いている、いつもやっていることの中から消してもいい出来事に×をつけ、調整してください。1日1時間、やるべきことに追われない時間を作るのためです。私たちは、本能的に、大きな変化を恐れる生物です。すべて一度に捨てる生活を大きく変えるのは、大きなストレスになるため、1時間、余裕を作ることから始めてみましょう。このワークで捨てたものは、あなたの中でも、特に優先順位が低く、捨てやすい事柄です。空いた1時間は、あなたのフリータイムです。決まっていないこと、思いついたことを素直にやる時間にします。自分の中で、本当はやりたくないことの優先順位が低いものを捨てると、行動にも心にも大きく余裕ができます。また、今まで、捨てても良いことに使っていたパワーを、他に回せるので、他の仕事、やりたいことに、スムーズに取り組めるようになります。大してやりたくないけどスケジュールに残ったものは、10分15分の短時間スパンで、休憩を入れながら行います。それだと目標に届かないというなら、どうやったら決められた時間で行えるか、工夫するようにします。工夫が成功に結びつき、達成感が得られるようになれば、やらなければいけないことも楽しくできるようになります。このワークは、1日の終わりに、次の日の予定を立てることにも活用できます。
週に一度はこのワークをして、一日のうち自分一人で使える時間を把握して、バランスの良いスケジュールの立て方を身につけるといいでしょう。同じことの繰り返しで、モチベーションが上がらない時の対処法。家事、仕事で同じことばかりやっていて、やる気が出ない時は、時間調整と自分で別の課題を作ってこなす。この2つがポイントです。まず、短時間10分15分単位で休憩を入れるメリットですが、だらだらやるより集中力が続くということです。作業が中途半端であっても必ず手を止め、深呼吸、リラックスなどして、気持ちをリセットしましょう。むしろ、キリが良くない方が、次の15分間すっと、作業に取り掛かることができます。2人以上でこなす作業や、自分の都合で休憩が取りにくいときは、意識して達成できる課題を、自分で作ってみると良いでしょう。課題を立てるときのポイントは、惰性や習慣でやれてしまうことではなく、ちょっと注意を向けないと、できないものにする、ということです。私は以前の仕事で、機器の作動チェックの手伝いとして働いていたのですが、毎日、データ表通りに点検して、上司に言われた通りにチェックする作業ばかりでした。不慣れなうちは緊張し、集中して行うことができたのですが、慣れてしまうと、変わり映えのしない、退屈な作業に感じ、仕事中でも眠気を覚えるほどでした。そんな時、私が立てた目標が決められた欄のちょうど中央に、レ点を打つというものでした。機器が故障でもしない限り、正常にレ点がつくため、点検が終わった後一列にレ点がぴったりと揃います。ズレのないチェックシートは見栄えが良く、格好良いものです。惰性でチェックしていた時と違って、作業終了後は、達成感を得られるようになり、単純作業でも楽しくこなせるようになりました。経験上、普段の家事を分までに終わらせるなど、いつも通りの作業を早く完了させるという目標は、自分に無理をさせているだけです。同じ作業をしばらく行わないという場合は別です。ただ、似た仕事が明日以降も続くときは、昨日は、もっと早くできたのに、どうして今日はできないんだと、自分を責め、余計ストレスを溜めてしまいます。だから小さな、視点を変える課題を作ってみてください。また、その課題を達成したときは自分自身を褒め、達成感を味わうように心がけてくださいね。先の見通しがつかない中でも、やる気を出す方法。私たちの多くは、仕事がひどくつまらないものだと考えています。仕事を教えてもらえず、任されるのは誰でもできるような雑務ばかり。このままこの仕事を続けていても成長できないし、将来のビジョンもない。とりあえず、大人になれば働くものだから、なんとなく働いている。こう感じたことが、あなたもあるのではないでしょうか？私も、社会人になってから、何度もあります。こう考え始めると気が重くなり、もっと仕事がつまらなくなり、さらに気分が乗らなくなるという、負のスパイラルに陥ったことがある人もいるはずです。先の見通しが立たず、仕事がつまらないと感じたときは、どうしてその仕事をやろうと考えたのか、を、もう一度考えてみてください。仕事の動機とは、仕事を選ぶ際に、あなた自身が求めたやりがいです。自分がどんなやりがいを求めて、仕事に就いたのかを考えなければ、いつまで経っても、負のスパイラルから抜け出せません。仕事を選ぶ時の動機としては、二つがあります。仕事そのものにやりがいを求めた場合と、仕事の雇用体系賃金に魅力を感じた場合です。一流の飛び職人になる。アイドルをプロデュースしたい。自分の書いたものを大勢の人に読んでもらいたいなど、やりがいを求めて仕事を選んだ人、給料がいい、親が安心するから、その仕事に就けば、モテる、首がないから、将来まで安泰だなど、会社の性質や雇用体系などから選び、仕事内容に特にこだわりがなかった人、この二つです。仕事そのものにやりがいを求めている人の場合は、思ったことと違う現状に嫌気がさし、モチベーションが下がっています。やれと言われたからやる、という受動的な姿勢は、一味楽に見えますが、やりたいことがある人にとっては、達成感を感じにくくなるのです。だから、自主的に動くことを心がけます。現状から一歩踏み出すのです。例えば、信頼できる上司同僚に相談を持ちかける。自分がやりがいを持てる職業に転職する。はたまた、会社を自分で作ってしまえないか調べてみる。などです。上司に、将来的に、
自分をどんな風になってほしいか聞けば、育成ビジョンを教えてくれるかもしれません。または、仕事をする上で、あなたに身につけてほしいスキルがあると、伝えてくれるかもしれません。もし、相談した時にそんなことは考えなくてもいい、言われた通りに動けばいいのだという上司であれば、この上司の下ではやりたい仕事はできないと、はっきり知ることができるでしょう。変化を恐れず、漠然と仕事をしているだけでは変わらない日常を、自分からぶち壊しに行くのです。仕事に明確なやりがいを求めて、頑張ってきたあなたです。自主的に動けば、自分がどうしたいか判断できる能力が備わっていますから、自分の心の嘘をつかず、進んでください。また、休日や賃金、福祉などが魅力でその仕事に就いたあなたは、プライベートが充実しているか、振り返ってみてください。仕事時間だけではなく、それ以外の時間でも、自分をないがしろにしていませんか？自分を喜ばせてくれるもの、成長に役立つものにはきっちりと投資し、やってみたいと思ったことは、人目を気にせずやる。もったいないからと取っておいたいらないものは捨て、自分の空間と時間をすっきりさせ、楽しむようにするのです。やらなければいけないことが多すぎて、休めないという人は、先ほど紹介した無自覚のノルマを捨てるワークをやってみましょう。余裕ができ、気持ちが楽になります。仕事に向けるエネルギーも残りますから、ストレスなく仕事に向かうことができるようになります。また、ダイエットや筋トレ、資格取得に向けた勉強を続けられないという人も、先が見えないからやる気が出ず、モチベーションが落ちるというパターンになるでしょう。モチベーションが落ちるということは、今やっていることが好きではない、つまらないということ。この場合も、まずはなぜダイエットや資格取得の勉強を始めたのかという動機を考えるところからやってみてください。芸能人の体型に憧れて始めた、自分がやりたいことにこの資格が必要だ、など、動機を考えた時にワクワクする気持ちがあれば、それはあなたが本当にやりたかったことです。それでも続けられないということは、達成感が得られないやり方、自分に合わない間違った方法で言っているということでしょう。この場合は、正しいやり方を調べる、専門家につき、指導してもらう、達成感を得られる目標を立てる、だらだらやるのではなく、集中できる短時間で行う、最長10分15分、などの方法で、ストレスなく続けることができるようになります。生き方、誰かに言われたから、教材が安かったから、セールスに負けてジムに入ってしまったなど、能動的に始めた場合は、本当はやりたくなかったことです。動機を考え、実はやりたくなかったことだと気がついたら、遠慮せずやめる勇気を持ってください。目標を立てた、やらなかった出来事が続くと、失敗ばかりでできない自分というイメージが大きくなり、余計なストレスを負うことになります。今必要のないこと、特にやらなくてもいいことで、自分を責めるのは、今日からやめるようにしましょう。漠然とした恐怖があって、物事に取り掛かれない時の対処法。あなたは、ヒヤリハットという言葉を知っていますか？ヒヤリハットとは、失敗しそうになった事例ヒヤリとした体験から、同じ失敗を起こさないための改善案を導き出すという手法です。これは、ほとんどの建設現場で使われています。建設現場では一つの失敗が工程遅れ、設備の損傷、不適合事故、最悪は人身事故につながるリスクを秘めています。そのため、過去と同じ失敗をもう一度繰り返すことのないよう、過去から現在まで膨大な事例を記録保管し、不慣れな新人などの教育の際に取り出し、活用されています。実は、私たちも日常生活を送る上で、このヒヤリハットを自然に行っているのです。自分が辛い経験をしたとき、同じ思いをしないように、防衛本能が恐怖という形で、ストップをかけているのです。例えば、テストで100点を取らなければ、両親にとても怒られた。怒られないように、どんな手段を使っても、100点を取ろうとする。思ったことを素直に口にしたら、友達と大喧嘩になって、傷ついた。友達付き合いでは、本当の自分をさらけ出さないようになった。自転車に乗っていて、前から目を離した一瞬のせいで、車に轢かれた。自転車に乗れなくなった。など、似たような場面に遭遇しそうになると、体が緊張し、吐き気や頭痛を催すこともあります。この恐怖のことを、トラウマと言います。上記のように、はっきりトラウマの原因が分かっていればまだいいのですが、
私たちが成長する過程で多くの失敗や嫌な記憶が複雑に絡み合って原因不明の大きなトラウマとなっていることがあります。恐怖を無視して頑張っていると非常に疲れるため失敗が増えます。これを繰り返していくと最終的には新しいことをすると不安で仕方がない、ストレスがたまる、気力を振り絞ってもやる気が出ない、続けられないという状態に陥ります。自覚がないため対策も立てられません。先ほど書いた通り、私たちは新しいことに挑戦し昨日の自分より成長したという達成感をやる気パワーに変換して行動しています。挑戦せず変化のない日常は楽かもしれません。ですが心を動かすエネルギーが枯渇すれば何をしても楽しくなくなり、最終的には食欲もなくなり寝たきりになってしまうこともあります。実際私も大学4年生の頃、原因不明のストレス性の頭痛でほぼ食事も取れず寝たきり状態になったことがありました。私は母、父、祖父、先生などにちょっとしたことで怒られたという記憶が根強く、兄弟の中で一番上ということもあって誰にも反対されない範囲の中で選びながら生きてきました。そうして成長していくうちに自分の意思を押し通すこと自体が怖くなっていったんだろうと今は分析しています。私は大学3年後半から始まる就職戦線で第一希望の会社に入ることができました。しかし受かった会社が地元から離れていること、過去に公務員になりたいと言っていたことから会社ではなく公務員試験を受け地元に戻ってくるよう言われました。会社に受かったからといって地元の公務員試験を受けないのは甘えだ、ダメなやつだと言われた記憶があります。自分の人生なのだから好きな進路を選べばいい、ただそれだけの話でしたが、当時の私は目上の人に反発することが死ぬほど怖かったようで公務員試験の勉強に取り掛かりましたが身が入らず一期試験で落ちました。ちゃんと勉強したのか落ちたことについて怒られたショックに加え厳しいゼミできつく指導されてボコボコにされた私はある日突然動けなくなりました。めまい、頭痛、つい先ほどのことを忘れてしまう記憶障害、食欲不振と一時期は卒業を危ぶまれる状態でしたが通院と薬でなんとかギリギリに回復、卒論をクリアし第一希望の会社に入社できました。私の具合が悪くなってから回復するまでの記憶は実はほとんどないのですが、友人の話によるとひどい状態だったようです。パワー切れを起こした私のようになる前に恐怖の正体を解き明かして自分の中で消化していく必要があります。一度に強いイメージである恐怖という画像を消し去ることはできません。ですがメンタルトレーニングの手法を用いれば恐怖を少しずつ和らげて新しいことに挑戦できる自分になれます。実際のトレーニングを紹介する前に注意点が一つあります。メンタルトレーニングをする前には静かな場所でリラックスすることを心がけてください。リラックス状態でメンタルトレーニングを行うことで最大の効果を上げることができます。恐怖を緩和するトレーニング1、まず目の前の出来事がなぜ怖いのか、どんな出来事が影響しているのか把握することです。怖いことはダメでも悪いことでもありません。自分の感情を否定しないことが大切です。リラックスして目を閉じた状態でどんな物人を目にすると怖いのか、どんな状況が嫌なのか、場所によるものかなど怖いと思う事柄を詳細に分析します。この時怖い経験のイメージは第三者の視点から、またできるだけ遠くから俯瞰してみるようにしてください。自分の視点でもう一度怖い経験をしてしまうとより恐怖が強くなる可能性があります。もし脳内で自分の視点のまま過去の経験が流れ始めてしまったらすぐに目を開け体をほぐすようにしてください。2、恐怖の原因を突き止めたら、この時怖かった自分を、怖かったね、もう大丈夫だよというような言葉をかけ慰めます。そして目を閉じた状態で大きな焚き火をイメージし、そこに怖い映像と出来事を投げ捨てます。怖い映像が灰になって消えていくところまでを想像したら目を開きます。辛い記憶を焼却処分が完了した時にすっきりした感覚があるはずです。3、最後に辛い経験は過去であり現在とは関係ない、自分は失敗から学んで成長している、だから同じようにはならないし成功する力があると口に出して言い聞かせます。
この恐怖を消すトレーニングは、不安な気持ちが続いているときは、毎日言ってください。また、新しいことに挑戦する前に、不安なときには、必ず行うようにしてください。また、理由がないけれど苦手だな、怖いな、嫌だなと思うたびに、行うようにしてください。辛い記憶でも、繰り返し燃やして消していくことで、だんだん怖くなくなります。脳のやる気スイッチ兼エネルギーは、達成感。私たちの脳は、昨日の自分より、今日の自分が進歩したと感じた時に、一番幸福を感じると言われています。それは、一元で言うと達成感です。端的に言えば、できた、やれる、すごいと感じるように日々行動することです。私たちが子供だった頃、お手伝いを上手にできた時、家族や先生が褒めてくれたはずです。褒められると、とても嬉しく、次も何かしてやろうという気持ちになったのではないでしょうか？幼い頃は自我がまだ薄く、人から与えられた課題をこなし、褒めてもらうことで達成感を得られました。しかし、自我が発達しきった大人になると、人から出された課題や、頼まれたことをやっているだけでは、十分に満足できない、達成感を得られない体になってしまうのです。そのため、大人になった私たちは、自分自身で達成可能な課題を考える必要があります。そして、その課題をクリアし、自分自身を褒めることで、大人になった今でも達成感を得られるのです。だから、他人から言われたこと、やらなければならないことだけやっていると、元気もやる気もなくなっていくのです。この本を読んだあなたは、今すぐ何か始める前に、自主的に、自分が少し頑張ればできる程度の、課題を作る癖をつけてください。そして、その課題を達成するように、努力してください。これが、何か行動するときのエネルギーを貯める方法です。まとめ。最後に、今まで学習してきた中で、特に重要な点をおさらいします。本当はやりたくないことでも、無自覚にこれはやりたいことだと思い込んでいると、やりたいはずなのに、手につかないという状況に陥ってしまいます。この場合は、無自覚のノルマを捨てるワークを行ってください。本当に必要な予定の取捨選択と、余裕のあるスケジュール調整を行うことで、本当にやりたいことが見えてきます。先が見えずに、仕事がつまらなく感じるときや、継続して物事を続けられないときは、なぜそのことをやろうと思ったかという動機を、もう一度考えるようにします。仕事物事をどう対処したらいいかという、指針になります。恐怖を感じて物事が手につかない場合は、恐怖を緩和するトレーニングを行ってください。何度もこのトレーニングを繰り返すうち、だんだんと恐怖が薄れます。恐怖が薄れることで、以前は怖くて手がつけられなかったことも、おストレスなくこなすことができるようになります。自分で作った、達成可能なちょっとした課題を作り、それをクリアしたことによる達成感が、やる気エネルギーに変換されます。何か物事を行う前には、まずは、あなたがちょっとした課題を作る時間を取るようにしてください。そして、その課題を達成したら、必ずあなた自身を褒めるようにしてください。中でも共通して大切だと言えることは、あなた自身がどうしたいか、どうすれば達成感を得られるのか、常に考える癖をつけることです。この癖がつけば、本当にやりたいこと、やるべきことに集中することができます。また、やりたくないことを省くこともできますし、つまらないと感じることでも、課題を持つことで楽しくこなせるようになります。焦らず、少しずつで構いません。変化を恐れることなく、あなただけの人生を楽しんでください。後書き。今回は本当に難産で、書籍の形にできないのではないかと思うくらい、本当に苦労した一冊でした。読者の皆様が少しでも楽しく、また活用できる本になっていれば嬉しいです。今回も、この場をお借りして、この本を出すにあたって協力してくださった皆様に、感謝申し上げます。本当にありがとうございました。